はいどうもケニーです、よろしくお願いしますということで、今回もバンティラシューやっていきましょう。ということで、はい、今回はですね、まあ昨日ね、バッファローメダル、はい、こちらのバッファローメダルを使った、まあカチカチメダルを、はい、まあプレイしてやってみたんですけども、はい、結局何が、いいのか、カチカチメダル何なんぞやと、はい、何がいい、例えばコラソン一緒がないとかっていう方もね、まあ中にはいらっしゃるとは思いますので、まあね、代用となりそうな、ものをちょっとチョイスしてね、まあちょっと説明していけたらなというふうに思います。はい。で、まあ結局やっぱりね、一番はもうやっぱカチカチといえばやっぱりこれなんですよね。はい、コラソン一生ホビホビと、はい、こういったね、やつになっております。うん、でまあやっぱりこれがね、やっぱりドンキホーテファミリーっていう、特性一覧がついてね、受けるダメージが 7% 減少するというものをついてるんで、まあ最大ね 5% と 5% と 3% で、まあ最大 20% のダメージカットを持って、いけるという感じになっております。でその他にもやっぱり回避のクールタイムだったりスキルの短縮があるので、まあかなり、有効な、メダルになっているという感じですね。はい。でこれの要は、代用として、今回こちらになってきますと、バッファローメダルですね。はい、ホビホビと変わってバッファローメダル、もうここの中身に関しては変わらないんですよね。はい、変わらないので、うん、まあここのね固有特性がホビホビとちょっと、変わってくるっていう感じなので、うん、まあ一人っきりにいるときに、ちゃんと固有特性をしっかり発揮してくるやつで、ホビホビに関してで言うと体力依存になってくるので、こちらですね、 70% 以上の時と、はい、なってるんで、まあこれの差だけなので、まあ、うん、まあまあ、もうどっちでもいいと思います。はい、正直そんな変わんないかなというふうに思います。まあただ集団戦がやっぱり、今現環境やっぱ赤犬が出てきて多いので、うん、まあちょっと集団戦になった時に、まあ、こちらの 3% がね、ちょっと効きにくくなってくる、うん、って感じですね。うん、集団戦になってくるとやっぱり体力依存の方のが、まあ活用しやすいというよりか、まあ効力発揮しやすいという形になってるんで、はい、まあホビホビかなと、まあホビホビのがちょっと頭上、まあまあ出てるかなっていう感じですね。はい、まあでも本当に大して変わんないっす。はい、で続いて、まあこちらですね、スキルに短縮型カチカチと、はい、こちらもまあ中身は本当変わんないんですよ。はい、中身は変わんないんですけども、こちらのベタベタメダル、こちら KO された時に、味方が KO された時スキル2の、クールタイムを 8% 短縮するというものになっております。はい、これもね、あとハマるとかなりねスキル2の短縮が強いんで、まあホビホビのね、ホビホビだったりバッファローメダルの 3% を削って、こちらスキル2の短縮の方を、つけるのも全然ありだと思います。まあ本当に、まあ、3% されど 3% っていう感じになってくるとは思うんですけども、うん、やっぱりスキル2が強い、ディフェンダーが多いので、まあ、黒ひげの無敵にしろ、ゴミ、キットのゴミにしろ、うん、でまああとではオニルフィーで言えばガトリングとかなってくるしね。うん、まあフランキーに関して言うとやっぱ将軍砲がスキル1になってくるんで、まあこれはねフランキーには合わないですかね。はい、ね、続いてはこちらですね。まあこちらにしてる人も、かなりいると思います。オニルフィ、青キッド、そしてこいつ名前何やったっけ、キッドの相棒、はい、メダルと、はい、これも 70% 以上の時にダメージカットが 5% がついてると。でこちらもダメカット 5%、そしてこれもダメカット 5% と、はい、いう形になっております。はい、じゃあ何が違ってくるのかっていう話なんですけども、こちら3セット効果の最悪の世代、こちらは、与えるダメージが 10% 増加する。そうですね、今までの、コラソン一生ホビホビ、うん、ってなってくると、あれなんですよ、ダメージカットがついてるんですけども、こっちは、ダメージアップがついてる。うん、なんで、カチカチの度合いで言うと、まあ、こちらの方が、まあ、だいぶ強いと、はい、いう感じになっております。まあ、これの差ですね、ダメージアップダメージカットっていう形になってます。はい、まあ、なんでまあ、オニルフィーとかね、俺もこっちの方がいいんじゃないかなと思います、正直。うん、これかオニルフィーに関して言うと、まあ、こっちのベタベタ、うん、を推奨したいですかね。
はい。でまあ他のまあ、フランキー、キッド、黒ひげとかに関して言うと、俺的にはもうカチカチでいいんじゃないかなというふうに思っております。はい、まあ、カチカチメダル、まあこの2つですね。はい、では あこっちもありですね。はい、スキル2短縮 3%、ダメージカット 3% 捨てて、無敵の方を回復しやすい、キッド、黒ひげに関して言うとこちらも全然ありですね。はい、でまあただ結局メダルってやっぱ何個も何個もまあ作れる人もいれば、まあもう本当にもうこれしかワンセットぐらいしか作れないっていう方に関して言うと、間違いなくこちらのホビーホビーもしくはバッファローメダルをおすすめします。はい、ってなってくると、まあ、新しいディフェンダーとか出てきた時に、まあ、代用全然効くから、このカチカチメダルって。はい。まあ、なんで、そっち、こっちの方がね、いろんなディフェンダーに使いやすいものになってます。ホビホビとかが。はい。で、フランキーに、つける、メダルとしては、これもありかなというふうに思います。ドフィー、コラソン一緒と、はい、いう感じになっております。こちらの方に関して言うとね、はい、まあちょっとね、仲いい方とかが、こういうのをしてて、あ、これもありなんだなっていうふうに、思いましたと、はい、いう感じになってますので、まあぜひとも試してみてください。はい、でまあ一番ね、質問が多かった、これってどうなんですかっていう、はい、こちらですね、コラソンホビーホビーバッファローメダル、はい、これの方が、まあダメージカット、まあ、ドンキホーテファミリーのダメージカットが 10% つくからどうなんぞやと、はい、個人的にはこれはやめた方がいいかなというふうに思います。はい、まあ、ダメージカットはね、しっかりつくんですけど、まあ、こちら 5% そして 3% の、3% でこれで 11% の、最大 21% カットなんですけども、まあ、21% と20% の差なんですよ。 1% ぐらいしかカットの割合変わんないんで、なのに 1% のカットを上げるために、このメダルに関して言うとスキル2の短縮がないんですね。はい、もうなんで、スキル2の、まあ、スキル2が強いキャラクターディフェンダー多いので、これに関してはもう間違いなくなしでございます。はい、まあ、なんでこれは、まあやめといた方がいいと俺は思いますと。はい、で他にもね、カチカチ、をやっていくっていう風になったら、まあこういったね、戦国一生、バッファローメダル、こちらに関して言うと、まあ、スキル1スキル 24% 短縮の、既存で 13%、ダメージカットしていくと、まあこれでねガープとかつけてもね、はい、スキル2スキル1、まあスキル2が、20% 短縮でダメージカットの方がですね、こいつも 3% あって、計 13% と、はい、いう感じになってくるんで、まあ、もしね、カチカチメダルが今、ホビホビとかね、ない方に関して言うと、こういった組み合わせも全然ありだなというふうに思います。はい、ただしやっぱ今の現環境、今現段階であるメダルに関して言うと、まあ、一番有力なのはこのホビホビ、そしてこのバッファローメダル、まあ、これを作ってれば、まあ、いろんなディフェンダーに、代用効くと思いますので、ぜひ、まあ、とも皆さんやってみてください。はい、ということで、今ね、ディフェンダーである、まあ、これがもう本当主流です。ここにあるメダルに関してメダルがもうほぼほぼ主流になってくるので、まあ、自分に合った、ものを作っていただければなというふうに思いますと。はい、ということで、皆さん、引き続きディフェンダーをされてる方、まあ、ぜひとも、こちらのメダルを活用して、頑張って守りきってください。ということで今回はこれで終わりたいと思います。皆さんいつもご視聴ありがとうございます。じゃあね。